辺すっげー怪しいんだよね。ちょっと調べてみない？おや？すごくいいです。伸びるから痛くないし、丈夫だし。おお、そうか。伸びるようにあんた正解だな。え？靴ひも？編んだの？何そのスキル？普通にひも編んだだけっす。普通にひも編めないって、それ何かに生かしたら？生かす？将来デザイナーとか洋服作る人とか、あと家庭科の先生とか。先生？いやいやいや、ないっすよ。意外にいいんじゃね。お前面倒見いいし出来悪いから逆にいい先生になりそうだけど。おい、出来悪いってなんだよ。いいと思いますよ。型破りだけどきっと人気の先生になるんじゃないかな。けどよ、先行なんかキャラじゃねえってな。キャラ？辰巳くんのキャラって何でしょう？乱暴者でちょっとおバカ。そうですね。おい、でもそれだけでもないでしょ。あとは暑苦しくて負けず嫌いで男臭くて可愛いものが大好き。それとちょっとおバカ。そうですね。おい、こら。だけどやっぱりそれだけではないでしょ。そんないくつかの単語で表しきれるわけはないんです。もっと多面的で複雑で、だからこそ魅力的ですよ。魅力？一般論です。あ、はい。うわ、かわいそう。ともかくキャラなんて思い込みです。自分の枠を狭めることはないんじゃないですか。僕も辰巳くんは教師に向いてると思いますよ。私もいいと思うな。そういう大学進んでみたらどうかな。大学？あんま考えたことねっつか。あ、はあ。笑わねっすか？俺が勉強とかして。そうっすね。人の顔色に縛られんのはバカらしいっす。じゃあ前向きに検討いたします。ぷぷー、感じてれてるくわ。うっせ。僕も考えてみるから。僕の気持ちは僕の自由なんでしょ。だったらもっとちゃんと考えたい。後悔したくないから。おう、まあ焦んな。なの？男と男の秘密の話っす。秘密です。天田さんは当初に比べかなり幹事さんに懐いたようであります。懐いたっていうか、お父さんみたいだなって。お父さん15歳で11歳の子供か。やるな幹事。つうかその15歳ってのが嘘だろ。明らかに公的文書系いじってるっしょ。こう
バカにすんな、オラ。カンチ君、意味わかってないのに怒ってる。雰囲気でわかるっしょ。完全にジジイ扱いされたっしょ。カンジ、ジジイ、カンジジイ。お、来るか。カンジ君、つまんない。俺のせいじゃねえっすよ。ジェン、どうしたの？人は変わるんだな。変わった？どこ？カンジもケンも変わった。出会ったからだ。この辺すげえ暑くね。シャツが絞れそうなんすけど。原因は不明ですが、気温と湿度が急上昇したであります。俺は予感してるけどね。危険アンテナが3本立ってるレベル。なんで俺を見るんすか。いや別に。それかな。僕もさっきから気配を感じてるんだ。何かはわからないけど。あ、どうしたのコロちゃん。
先輩たち気をつけて、強敵のシャドウ反応が出てるよ。やっぱり出た。これは引いた方がいいかもしれん。そりゃそりゃ。ジョン、こっち来んなっての。絶対に捕まりたくねえ。フリキッド走れ。待ってくれ。そりゃそりゃそりゃ。